サーファーズイヤーという言葉をご存知でしょうか。サーファーなどマリンスポーツを長年やっている人ほど発生率が高く、難聴などの症状で苦しむ人が多い疾患です。今日はそのサーファーズイヤーの治療にあたる医師、中西遥さんにお話を伺いました。サーファーズイヤー、耳の外耳道に長期間冷水などの刺激が原因で耳の骨が隆起し、悪化すると耳の穴が塞がってしまう疾患です。サーフィンなど長年マリンスポーツに携わっている人たちがこのサーファーズイヤーにかかる割合が高いといいます。初期症状はほとんどなく、ひどくなると痛みが出たり難聴になるなどの症状が現れます。和泉市の御池医院に勤務している中西遥医師は、このサーファーズイヤーの治療にあたる世界的にも数少ない耳鼻科医です。正式には外耳道外骨臭という名前がついているものなんですけども、長年サーフィンのような、水に冷やされて、まあ、風にも冷やされてという、冷たい刺激が外耳道に加わると骨が増殖してきて、まあ、ひどくなるとこう耳の穴が塞がってしまうような、そういう疾患です。そもそもサーファーズイヤーという名前がついたのがサーファーにすごく多いからということなんですけども、あの職業ダイバーの方だとか、あとは海女さんだとか、あのカヤックをされるような方なんかも冷たい水にあの外耳道が冷やされることが多いので、あの多いというふうに言われてます。このサーファーズイヤーは一般的にひどくなると耳の後ろを切って隆起部分を取り除く手術が必要になります。手術を行うと治癒までに長期間要することもあり、その期間は当然海に入ることはできません。中西医師は自身も長年サーファーということで、少しでも早く海に復帰できる方法で手術を行っています。それは耳の後ろを切るのではなく、耳の穴の中から行う海外の術式です。この手術で得られる利点としては、あの外耳道の皮膚を極力残せますので、まあ、早く治るということと、ドリルを私はまあ用いないので、通常骨を削る操作にはドリル必要になることが多いんですけど、まあのみだけ使うので大きな音が入らないので耳の神経にとても安全だということで、まあ、あとはあの両耳手術することも、まあ、耳の中からなので負担が軽いので、あの、まあ、特に若いサーファーなんかにはあのいいかなと思います。また中西医師は手術以外にもおよそ10年前からサーフィンの大会に出向き、サーファーの耳を検診するサーファーズイヤーの啓発活動などにも力を入れています。自分自身がサーファーとしてもあのつながりがいろいろありましたので、あの場所をいただいて、まあ、もうかれこれ10年ですね、多分2000人近くはあのサーファーにお会いしてきてると思うんですけど、全く症状がなくても長年サーフィンされてきた方というのは、まあ、程度が軽くてもサーファーズイヤーの、その、まあ、サーフィンをずっとやってきたような印のようなものができてるんですよね。だからまんざら、まあ、あのそれをこう見つけられたからといってあのがっかりすることもなく、あの、まあ、サーフィンずっとやってきた、まあ、お耳がサーファーになってますねというような、それぐらいで済む方も多いんですね。まあ、中にはただ治療が必要な方がいらっしゃるので、まあ、自分はそこにお力になれたらいいなと思ってます。今後も中西医師はサーファーに寄り添った治療を目指していきたいと話します。まあ、この手術がまだあの、まあ、耳の後ろ切ったりこう治るのにすごく時間がかかるのが当たり前だって言われてるのに、すごくこうもうちょっとなんとかならないのかなという気持ちもあって、で、あのいろんな方にお会いしている間に、あのなんていうんですかね、そのサーフィンの楽しみのような部分をこういろいろ取り入れながら、まあ、早く治るし、そんなに痛くもないし、あのすごくこう大変なことではないというもので提案できたらいいなというふうには思ってます。サーファーズイヤーはサーファーやダイバーの人がなりやすいということを多くの人に知ってもらって、検診などの予防や、また違和感を覚えたらすぐに病院に行くなどの心構えを多くの人に持ってもらいたいと思います。